何かさくんです。そうです。さあ今日は何をするかと言いますと、映ってますか。うん。さあこのメガバルーン、メガバルーン。30メートル最大飛ぶよと、こうっていう感じですね。もう砲丸投げね。そう、こうやったら30メートル飛ぶよって、もう夏やからこの時点で30メートル飛ぶっていうこのねメガバルーンをね開けてみて、どんだけ飛ぶのか、ほんまに30メートル飛ぶんかっていう検証をやってみたいと思いますので、早速やってみましょう。行きましょう。飛ばしてみる。出たよ。これ何これ、俺見たことないです。こっちはこれ部品か。膨らまして飛ばして楽しもう。でかっ。めっちゃ長いよこれ。これ何これ、分かれへん。ちょっと待って、これでやるんか。めっちゃ長いよ。でかいな。結構でかい。いや、それでな、これをなんか走りが。そう。入った。燃えた。この痛いねこれ。待てるわ。どうれるこれ。いや、ほんまに。じゃあ走って。おいよ。入った。いいよ。入って。何がおもろいねこれ。何がおもろいね。全然これどうってやるのこれ。走っていいよ。いいよ。いや、絵にはな、こう持って、こう勝ったら大丈夫。こっち側入ってる。それでよ。じゃあ走ってみよう。よっしゃ、オッケーや。止めて。あ、入ってたとこ。そう、入ってる。もういいんだこれで。これは無理や。ほら、これでええんだ。閉めて。最初からそうすればよかったんだよ。できました。じゃあでかっ。目が悪い。ほんまにでかいな。でかい。よし。この時期あるあるで、走った後、喉が痛くなる。飛ばすね。さあ、検証はですね、これを飛ばしたらどこまで飛ぶのか、これを30メートル飛ばれる。そうだな。早速やってみましょう。いきます。半分とか。おお。今の感じ低めですね。なるほど。やり方わかりました。これをね、これも無理や。ってな感じでですね。ということで、メガバルーンでも遊んでみました。まあ普通にお子さんとかと遊ぶのはいいかなと。遊べるね。うん。で全然危なくないんでね。叩いてもな。全然痛くないから。全然いいから。一瞬目つむりますけど。全然いけるから。全然大丈夫。ちょっと若干ポワンって振るだけやから。大丈夫よ。いける。全然暴力じゃないんでね。大丈夫。ただまあこういうのね、ちょっとね、空気入れるのが
最初はちょっとしんどいかなって、今残ってるからまだ、だからそういうのも含めまた親御さんで楽しめると思うんで、で多分おもちゃ売り場とかこれトイザらスで買った。そうトイザらスさんで買ったんでね、多分どこでもまあそういうところに行ったら売ってると思うんで、皆さんもね遊んでみてください。またよかったらやってみてください。では本日はこれで終わりです。チャオチャオ。これを30メートル飛ばれるそうだな。さすがやってみましょう。いきます。あ、3番です。おお。今の感じ低めですね。なるほど。やり方わかりましたよ。これをね、これも無理や。どうも、サードアイコンさくんです。そうです。さあ、今日は何をするかと言いますと、踊ってますか。さあ、このメガバルーン、メガバルーン。 30メートル最大飛ぶよと、こうって感じですね。あ、もう交換投げね。そう、こうやったら30メートル飛ぶよって、もう夏やからこの時点で30メートル飛ぶっていうこのねメガバルーンをね開けてみて、どんだけ飛ぶのか、ほんまに30メートル飛ぶんかっていう検証をやってみたいと思いますので、早速やってみましょう。行きましょう。飛ばしてみる。これ何これ、俺見たことないね。こっちだこと、これ部品か。膨らまして飛ばして楽しもう。おお、でかっ。めっちゃ長いよこれ。これ何これ、分かれへん。あ、入ってるところ。そう、入ってる入ってる入ってる。もうええんだこれで。これは無理や。ほら、これでええんだ。閉めて閉めて閉める閉めて。最初からそうすればよかったんだよ。でかした。でかっ。目が悪い。ほんまにでかいな。でかい。よし。この時期あるあるで走った後喉が痛くなる。飛ばすね。さあ。どういうのこれ。いや、ほんまに。じゃあ走って。あ、いいよ。走って。いいよ。走ってや。何がおもろいねこれ。何がおもろいね。全然これどうやるのこれ。走っていいんだよ。いいよ。いや、絵にはな、こう持って、こう勝ったら大丈夫だよ。こっち側に入ってる。それでよかった。じゃあ走るには。よっしゃ、オッケーや。そんなにないから、お前そんな。あ、これでやるんか。めっちゃ長いよ。でかいな。結構でかい。いやそれでな、こっちやな。これをな、こう入ってへんやんけ。入ってへんやんけ。走りが。そう。入って。もういいか。
のいつ入んねんこれ待てるわ